ったって何も変わんないじゃん。そんな本気になること、別に意味ないし。勝ったんだからいいでしょ。勝つとか負けるとかより負けた人は褒めてもらって、抱きしめてもらって、勝ったって何になるわけでもないし、好きなものが嫌いに変わるだけだから。私あの時わざと負けた。久しぶりね。楽しみだわ。今年から20年ぶりにミニスキーの全道大会が復活するということで、アキラ出ればいいじゃん。いいよ。外国人留学選手タイ西高はさ、助っ人外国人呼んできてるって言うじゃないの。私にお任せくださいませ。小さい頃から競争ばっかり。あいつはどうしてもお前に自分の夢を託したかったんだよ。何よ今の。どうして最後まで勝負しないのよ。勝っても負けても結局いいことなんてなかった。なんでお父さん帰ってこなかったんだろうね。私には勝つことが全て。これまでの人生で勝つこと以外許されないのよ。勝っても負けてもどうにもならないものだってあるよ。私に負けなどありえません。努力して勝利をつかむ。知恵と努力をしても勝たなければ何の意味もない。負けて苦しむのは努力が足りなかったから。それだけでもね、本気にならずわざと負けるのはもっと愚かだわ。絶対に負けたくない。誰にも負けたくない。私が勝つ。女子高専機。